速報です。2025年12月23日、総嶺旅客鉄道は試験線での走行試験を成功させました。社長が自ら乗車し安全性を検証したとのことです。車両は試験線を1往復しました。線路に関しては総嶺旅客鉄道の開発とのことです。この走行試験により線路の安全性をアピールしたいものと思われます。また総嶺旅客鉄道では使用する予定がない凶器で試験が行われたため、総嶺旅客鉄道の子会社に鉄道会社ができるのではないかという声も上がっています。また今後乗車体験もあるそうなので、そちらの情報にもご注意ください。それでは皆様、メリークリスマス。